Space Monkeys TV。 さあ継続中ですよ、ボックスゲーム。今日はちょいついぐらいかな。今もう4時になります。ちょっといつもの足元攻め見てどんな感じかっていうのを調べてみまして、ユーマ詰めのいつものポジションに行こうと思います。ボックスゲーム、今日は何をしましょうか。もうセットしてあります。ジグヘッドでこれフラッシュニードルシャートやってみて、あとはいつものユーマ詰めコースですね。ここら辺の足元フラッシュニードルシャート、まずバスを確認しなきゃな。今日ここに入ってるのかどうなのか。今のところそこそこ見てきましたが、今日はバスの姿が見えない。大きくフィールドを移動してきました。小事故やっていきましょう。ワカサギライクな感じでマグスロールが結構釣れとるみたいな。マグスロール行ってみましょう。足元ヘラヘラブナがすげえよ。どうかな、なんかチェイスあったら面白いよね。チェイスチェイスついてきてます。マグスロールにチェイスついてこないかな。チェイス、ついてこないな。さあ、秘境の野池に来ました。富士山の麓にある秘境、減衰してるから今日はチャンスかなと思って来たんですけど、やっぱ減衰しとる。バス、見えバスがいたらもう一撃。浮いてるのはほとんど見えますでしょうかね。魚がちょっと浮いてるの、これはね、これヘラブナっすね。これはヘラブナ。はい、とりあえずまずは TK ツイスター。浮いてるバスがいるんだったらもうちょっと小さいシャットテール系のワームにしてもいいと思うし、浮いてなかったら深いところ TK ツイスターって感じかな。ちょっと投げてみようか。ここら辺が多分一番深い、真ん中あたりが。何のあたりもコントですわ。これはまだ早いかな。ここはまあでも釣れてるっちゃ釣れてるけど、思いのほか魚は活性は高くない、こんな感じなんかな。ちょっと水温測ってみますか。まあでも言うて14度あるぜ。 13.9 度、こんな感じです。 13.89。 まあだけどな、本当にこれまあシャローのね浅いところでこんなもんですね。はい、まあいろいろ回ってきましたが、結局小事故の本港の方に戻ってきました。 TK ツイスターを遠投してワカサギのリンク回遊待ちをしようと思うんだけど、今風がこっちに当たってるんで、ダウンショットもしくはバイブレーションの早巻きなんかもいいかなーなんて思いつつやってみようと思います。まずはこれから。今16時です。ユーマ詰め、TK フィッシュが欲しい。もうちょいあっち行ってみましょう。はい、ちょっと今 TK ツイスターを外してワカサギっぽく、フラッシュニードルシャットに取り替えます。この TK ツイスターもねかなりね投げ込んじゃったからね、もうやばいっす。チリチリのもうひび割れ入っちゃってますね。でもまだ使えるからこれはとりあえず収納で、フラッシュニードルシャットにします。これのダウンショット遠投していきます。さあ長距離用ダウンショット、重めの 5.3g にこんな感じで、今んとこ総合的にボックスゲーム始めてからナクシャルワーがトーナメントクローラー1本、あとは TK ツイスタージュニアがそろそろダメになっちゃいそうだね、ということで行ってきたいと思います。飛んでたー。 OK、 遠くで歌声が聞こえますね。ハーモニーが聞こえますね。これ阿佐ヶ谷姉妹ですよ。あの二人姉妹とか言っときながら兄弟じゃないっていうね兄弟ではないっていう、ね、こんな感じ。水面ピクピク、放置すると登ってきてプカーンで動かすとこんな感じ。やばいっすよね、中でもキラキラ、ナチュラルにキラキラピクピク、尻尾ピクピクキラキラプカーンって感じですね。こんな感じで今ブレイクを狙ってますね。
はい、ちょっとダウンショットやりましたけど、ちょい風がいい感じで立ってきたんで、レベル5ブースト、これを投げていこうと思います。投げてズル巻き、これでいきましょう。ズル巻き、ズル引きだね。肝心なバスが、バスだけが入ってこない。ワカサギ、坂、ね、ワカサギ、ワカサギを追った鳥、そしてフナ、コイもおるんだけど、バスってなんでそんなにカリスマ性高いかね、本当に。本当だよ、一匹取るのにどんだけカリスマ性高いんだよって思う。抜かかっちゃった。やばい、これはダメかも。あー、外れた。よかったー、危ねー、危ねー。あー、レベル5ブーストがいなくなるとこだった。あそこなんかあるね、ブロックみたいなのあるね。お、動いてるよ、これなんだこれは。ブロックです、またブロック。これは多分ダメだわ。レベル5ブーストがロースト、レベル5ブーストロースト。ここに来てレベル5ブーストロースト。一度は外れたんですけど、レベル5ブーストをどうやらワイヤー先の固定ブロックにかけてしまったようです。魚醤ってやつ、残念。ここに来て有力なバイブレーションをロストしてしまった。はい、ということでですね、ロストしたルアーが、霞ヶ浦でトーナメントクローラー1本、そして諸事故で、レベル5ブースト1つということで、あ、今ねどんだけ残ってるかっていうのをちょっと見ていきましょう。はい、今こんな感じですね。TK ツイスターが1つ結構ボロボロになって、もうそろそろ限界かなって感じですね。で、トーナメントクローラーが1つなくなって、あと残りが 1,2,3,4,5,6 本ですね。でね、一つ気づいたことが、スピナーベイトの、こちら一世のスピナーベイトのクルコマってやつがあるんですけど、これのなんかダブルブレードを北浦でタケルが投げてたんですけど、なんか知んないけどボックスの中に入ってない、タケル持って帰っちゃったかわかんないですけど、一個なくなっちゃってるのと、あとメガバスのアイスピンのラバーがどうやら蓋に挟まってで抜けちゃったっぽい。こんな形になってしまいました。ラバーが消えました。まあ、これトレーラーを使ってね、なんかまあいいように使えればいいんですけどね。まあ、あとはなくなったルアーはないという感じですね。はい、こんな感じではありますが、今からもう今日の夜に琵琶湖にちょっと出て、31日の一杯やるつもりです。で、4月1日からアングラーズマーケットの方に行かせていただいて、そこから、名古屋の一軒、五山川あたりを行く感じになりそうな予定でございます。今から準備して出発しようかなと思います。以上、スペースモンキーズ TV でした。バイ。